ついにチンのバンドの出番がやってきた。その直前、チンの顔にははっきりとした緊張が浮かんでいて、押し込めきれない不安がそのまま滲んでいるようだったが、その空気を切るようにドゥアンが観客席から大声で名前を呼ぶ。たったそれだけなのに、チンの表情は一瞬でほどけて、見てくれていると分かったその事実だけで落ち着きを取り戻した。皆さんこんにちは。 BL ホリックのムーニンです。ネタバレを含むのでご注意を。では早速始めましょう。舞台は成功し、両親からは花束だけが届いた。でもチンが本当に欲しいものを両親は一度たりともくれたことがない。ずっと分かっているのに、どこかで今回は違うかもしれないと期待してしまい、その度に何も変わらない現実に静かに裏切られていく。家に帰るや否や、チンはソファーに崩れ落ち、ドゥアンはそっと寄り添いながら、本当に欲しいものがあるならゆっくり言葉にしていいと静かに伝える。その言葉に背中を押されるようにして、チンはようやく両親にメッセージを送る。一緒にいたいと。不安を抱えながら両親の返事を待っていると、2人はちゃんと会いに来てくれた。けれどチンが初めて感情をあらわにすると、両親は見たことのない息子の顔に戸惑いを隠せない。そこへドゥアンが割って入り、地面に崩れ落ちたチンをそっと抱きしめたまま、チンが本当に求めているのはただ抱きしめてもらうことだけだと両親に伝える。その言葉でチンは生まれて初めて両親の前で子供に戻れた気がした。何十年も積み重なったわだかまりが一瞬で消えることはない。それでも確かに何かが動き出していて、少なくともそれは家族関係を修復するための最初の一歩だった。翌日、2人はショッピングへ出かけた。最初に出会ったあの日とはもう違って、今度はドゥアンがチンの手を取り、離さずに堂々と並んで歩いていく。試着室の中でドゥアンが距離を詰めても、チンはもう拒むことなく、むしろ軽くかわしてからかい返す。その夜、チンは両親にドゥアンと付き合っていると打ち明ける。両親は驚くこともなく、知っているとだけ言ってドゥアンを家族として迎え入れた。翌日はドゥアンの実家へ向かい、チンは全員の前で彼氏だと紹介される。ドゥアンの母はよくしゃべる人で、初対面とは思えない距離感のままチンを気に入り、流れで一泊することになり、ドゥアンは当然のようにシャワーも一緒に入りたいと甘えた。そしてもう我慢できないと逃げ場のない距離で真正面からチンに伝える。あの表情を見た瞬間、こっちが代わりに全部持ってけと言いそうになるくらいだった。また次回お会いしましょう。ではでは。